では、今回の、まずライブに関してなんですけど、久々にまた始めましたが、え経営者の、スーパー経営者の知恵袋、そして著者に聞くということで、著者の皆さんにご一緒していただいて、経営者の方にの知恵袋となる内容ですね。結構プロフェッショナルな内容を伝えをしていきたいと思って、今回のコラボをずっと続いていきますので、楽しみにしておいてください。第一弾としましては、これどっちに、なんか、ズームで今映ってる2人の画面は、ジュンさん、上下です？いや、横ですね。あ、横になってます。あ、そう、私が画面ちっちゃくしてくれてるからか。ジュンさんがなんか、画面上どっちにいるんだろうみたいな。こっちこっち逆だね。あ、逆あ、逆、こっち失礼。はい。ジュンさんですね。はい。あ、どっちでもいい。加藤純一さんはですね、私がリクルートで勤めていた時に、ホットペッパーの営業をしてたんですけど、その営業の仕方を教えてくれた、あの、統括の人で、でも営業を教えてたりとか、今本当に世の中には当たり前になっている、ビューティーもね、ジュさんが企画から入られていらっしゃったということで、はい、コンセプト作りからですね、ホットペッパービューティーが世の中にない時から、すげえと思わへん？こう、私の時でも、ホットペッパービューティーというものは、美容室の予約とかネイルの予約で、見るのって当たり前ではあったんですけど、そもそも、ビューティーがなかった時代に、ジュンさんが企画をもう入られていて、あの、で、はい、あの3人のチーム、4人だったかな。で、うんうん、からう始めて、ん。まだ、世の中に当時なかったんで、競合がない状態で、まあ、作りましょうっていうので、いろいろやってましたって。すごいよね。世の文化を一つ作ったわけじゃないですか。で、こんな企画ができたりとかですよ。で、人がまあどうやって喜んでくれるのかということを考えたり、世にないコンセプトを考えたりであったりとか、営業を体系化するというような人で、さらにはですよ、あの、え、リクルートを対象されてからはもう BMW ファイナンスで、またセールストレーナーをされてるっていうことで、何なんだこの人みたいな。いや、でもね、経歴だけ言うとめっちゃすごい人なんですけど、初めてお会いしたときは、いや、もう緊張していくわけですよ、東京のね、駅に行って、あのでかいビルのところに行ってですよ。あそこのビルの中でやってたわけじゃないけど、研修。はい。はい。で、そこでいた人が、当時、ホットペッパーまだ、スヌーピーの表紙だったわけですよ。紙もまだ結構媒体としてあって。で、その時に、ジュンさんが初めて出てきた人がですよ。金髪で、T シャツ、スヌーピーの T シャツ着て出てきて、まあまあやばいやつ、やっぱりリクルートに多いねんな、みたいな風に思って、衝撃だった人なんです。あの、ロックのね、バンドもやってあったんですよね。そうですね。パンクですけどね。あ、間違えました、させ。パンクのバンドやってて、もう CD の販売セールスもすごいわけですよ。いやー、まあそれはね、尺が長くなるから置いといて、まずは今回のテーマね。テーマとして、スーパー経営者の知恵袋。著者に聞くということで、こっちか。二人ともこっち側に、写真載っけてますが、私はちょっと前に本を出してまして、まあ、こんなん出してますっていうのと、あと、ジュンさんはね、あの、こ、こっちの画像を見てください。トップ営業を育てる自社オリジナル教科書の作り方ですね。いうのを、発売されてらっしゃって、これ何月に出版されたんですっけ？これは2月末ですね。おー、もうほやほやです、皆さん。ぜひね、これ読んでみてください。私、13の本を読んで、もう様々な研修のこともご自身で、なんというか、分析されていらっしゃるし、ご自身でも結果が出るための研修ってやったりとか、セールストレーナーというのをされてきて、その末に企業を救ってるわけですけど、もうなんか、11が物申すみたいな本になってるんで、めっちゃ面白いですからね。本音が書いてある。本当に対象を良くしたいというのが感じるので、ぜひ読んでいただければと思います。
っていうのとともに、ジュンさんのその自己紹介っていうのと、簡単な本のご紹介も含めて、ジュンさんからお願いします。あ、わかりました。今、声、だいぶ聞こえますかね。聞こえて、皆さんどう？声聞こえてる？タケピーもこんばんは。声みんな聞こえてる？聞こえてたら1、数字の1でいいんで入れてください。聞こえてる人は数字の1ね。画はい。像も映ってるかな？大丈夫かな？ちょっとじゃあ、簡単にサクサク自己紹介ということで、今、独立して、主には企業の会社のミッションビジョンとかの理念作りの浸透、作成と浸透っていうのと、俗人的になりやすい、売れる人の暗黙知のノウハウを、まあ、ナレッジ化って言ってますけども、言語化して共通認識に、その会社さんですね、その、会社さんや商材ごとの、売れるノウハウっていうのを形にして、でそれをもとに実際にトレーニングをして、売れてない人や若手が、売れるようになりましょうと、みんな売れるようになりましょうっていうのをやってますっていうところでございます。で、まあ、バックボーンとしては、美術大学を出た後、リクルートに21年半行って、まあ、ここでいろんなことを鍛えられ、そして、そこで鍛えた、ホットペッパーの一人前パックっていうのを、ちょっと、リクルートじゃないところでも、新人を確実に一人前に育てるっていうパックですね。これを他でも通用できるかっていうので、全く畑違いの外資の会社に、英語も話せないのに外資の会社に行ってですね、全国のディーラーさんの、まあ、ファイナンスなんで、自動車保険とかローン、リース、これの利用率を売れてるところと売れてないところ両方分析して、BMW は守秘義務がすごい厳しかったので、あまりペラペラ喋れないんですけども、えーまあ、そんな感じでいろんなノウハウがたまり、で、ベンチャーの役員やって独立しましたっていう感じで。で、この売れる人と売れない人を私、独立した後もですね、この人材派遣から IT からもいろんなメーカーや福井県の段ボール工場のルートセールスから、奈良県の種苗メーカーから、福祉用具のレンタルから、都内の投資用マンションの営業から、ハウスメーカーからオーダースーツからエステまでですね、売れる人と売れない人を見まくってきている結果ですね、もういろんなノウハウが黙ってるっていう状態です。それで今日の、ことでいくと、事前にアンケートを皆さんにご協力いただいて、まあ、経営者がイライラしちゃうっていう話のところだと思うんですけども、なんでその話を今日、ここで展開が、一緒にできるかっていうと、この売れる人と売れない人を、まあ、見てきたんですけども、結果的には売れない人を売れるようにする指導者ですね。指導者の指導の仕方を指導してるっていうのがほとんどで、で、その指導者の上には、の中には経営者も入っていると。まあ、たまにその経営者自身がトップセールスだっていう、ところもありますっていうところで、社長が、自らトップセールスの会社もありますと、いうところで、社長は売れるんだけどみんな売れなくて社長がイライラしているみたいな。まあそういうことにちょっと携わることが多いので、今日はそのテーマでっていうことで、おせんさんと話をしてましたっていうのが自己紹介でございます。素晴らしい。ありがとうございます。いろんな中身の趣旨もお話しいただきましてありがとうございます。じゃあ、こんなすごい、さんとですね、早速でございますが、皆さんからいただいたアンケートの内容に関してお話をしていきたいと思います。いや皆さんね、この急なお願いにもかかわらず、たくさん、回答いただきありがとうございました。ありがとうございます。ます。ありがとうございます。今もですね、もうどんどん増えていってる状態ではあるんですけれども、現時点では60名ほどの、だから、ご回答いただいて、いろんなお声をいただきました。で、まあ、多い内容でも早速ですね、今回その内部対話ということで、タイトルにちょっと入ってたりしてたと思うんですけども、独り言に関して皆さんに調査をさせていただきました。部下や、従業員などに対しての独り言ということで、えーランキングでお伝えさせていただきたいと思います。じゃあ、どういう独り言が多かったかというと、チェックの一番にあったやつですね。もうなんでこんな簡単なこともできないんだっていう、まあ、関西弁でなんでこんなこともできへんねんっていうのが1位でございました。もう、で、パチパチパチで同率にが2つありますので、これもお伝えしておきますね。で、第2位の1つは、何度言ってもダメやなーですね。そして同率にですね、もう1つ。いつまでいじくり回してんだ、いつまでやってんだよってやつですね。これ言葉は変えどもですね、やはりえ、いつまで長いことやってるんだっていうスピードという点と、何度も言ったけど、何度も言ってもやってくれないというのが、同率2位でございました。
いやー、13、もう、まずは第1位から順番に行きたいなと思うんで、早速ですが、時間の都合上、もう第1位から紐解いていきたいなと思っておるんですが、なんでこんな簡単なこともできないんだっていうのを、じゃあ解消するとすると、紐解いていくとすれば、13いかがでしょうか？ですね。二つ目、三つ目も、結局根本は一緒なんですけども、あとその前にアンケートをいただいて、イライラしてしまう独り言ってことだったんですけども、中には、2割ぐらいの方が、イライラはせずに感謝を独り言で伝えるっていう方がいらっしゃって、ものすごくできてるなというふうに純粋に思いましたということで。うん、うん、うん、実際私もいろんなクライアントさんと接してきて、社長だったり、仕事できる方ですね。うん、もう何でもダメなんだよ、あいつら、みたいな感じで、もう何度言ってももう全然みたいな点は正直よく聞くので、うえん、先に、社長などにお伝えしているお話をちょっと今日かいつまんでですね、お話できればと思いますけども、うん、いろんな業種で接触させていただいてますって話をしましたけども、ですね、まずですね、イライラの理由はこの4属性と期待値っていうことがあります。うん、この4うん、属性っていうのは、稲森さんもこの4つじゃなくて3つぐらいで提唱されておりますけども、京セラの稲森さんですね。うん、うん、私はそこで4つに整理をしていて、人間には4つのタイプがあると。自燃性、えー可燃性、難燃性、不燃性で、これ私漢字間違えてるわけじゃないんですけど、自燃性だけなぜかもう自然の善なんですよ、漢字が。うん、うん、で、うん、っていうのは、いわゆるほっといても自主的に成長するっていうやつですね。うん、うん、可燃性、難燃性って、読んで字のごとくですけども、火をつければ成長したりとか、難燃性何度かお尻叩かないとなかなか火がつかないとか、場合によっては何をやっても難しいっていう不燃性もありますけども、これ、いわゆる2対6の法則で言ったら、上が2で、あと下が6ですよね。うん、ただ、262だ。2、6が真ん中の2つで、2うん、うん、うん、の法則とか言いますよね。うん、で、ですね、これ、経営者であったり、もしくは営業の部長だったり、役員だったり、叱るべき、管理職以上の方ですよね。というのは、大体、その方自身が自燃性なんですね。うん、なので、自分自身がいろいろな周りから吸収して、自分で咀嚼して、自分でどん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 、実績や経験から学んで、どんどん成長していったっていうタイプなんですけども、世の中ですね、みんな自燃性なわけじゃないっていうのがまずあってですね、言われてうみればあったん、けども、あの、うん、多年性や難年性なんですよね。部下だったりメンバーだったりっていうのが。なんですけども、こう無意識にですね、完全に自分を基準にしてるっていう意識はなくても、無意識に自分自身が基準だったり、自燃性が基準だったりするので、イライラしてしまう。みんなそこまでいかないので。で、これ何かというと、これ人によって違うと思うんですけども、例えば私は、その高校1年生の娘がいますと。で、今高校1年生ですけど、当然この中学校3年間だったり、なんなら小学校、6年生の中学受験の頃からなんですけども、娘は、できることもあるけど、できないこともたくさんある。で、私は娘は、そうは言ってもまだ子供だなと思ってるんで、人間としては、見てますけども、なので、自分を基準にはしてなくて、子供だしっていうことで、できてないことがあっても、あんまりイライラしない。うん、ですけども、妻に対しては、無意識に自分が基準になっちゃってるので、なんでそうん、こに言うの前も言ったじゃん、みたいな。おかしくないとか言ってイライラしちゃうんですよ。妻は妻で、何かの基準に照らして娘を見ていて、妻は娘に対してイライラしていて、その基準に達してないとイライラしちゃうと。何が起きてるかというと、妻が娘に基準を持って見ちゃってるのでイライラします。私はそれを見ていて、なんでそんな子供に向きになってるわけって言って、妻に対して基準を持ってしまって見ているのでイライラする。で、私が妻に言ってるのを見て、娘はそんなこと言ってなんでやってるのみたいな感覚でぐるぐるバッドスパイラルが回る。ね、うん、良くない時は本当に地獄絵図のようにバトルが来るんですけど、そういうように、
まあ、これ今のが例えになってるかどうか分かりやすいかどうか分からないんですけども、一つは、その次年生のタイプは、まあ2割ぐらい、組織のトップになるような人は大体そうなんですけども、それを無意識に基準にしちゃうのでイライラしちゃう。で、じゃあどうすればいいのか問題なんですけども、まず基準を次年生に置かないと。あの、そんなもう自主的にやってくれとか、もっと自ら提案してくれとかっていうんじゃなくて、まあ、可燃性、難燃性をどうやって成長させるかっていうのが俺の腕の見せ所だっていうふうにして、他の人じゃ育てられないけど、俺は育てられるぞぐらいになるというのがまず一つ。うんうん。で、まあ、秘策というかですね、対応策としては二つありまして、その前提があった上でなんですけども、えっと、まず、レベル分け。うんで、うん本人にまとめさせるっていう二つがあるんですけども、レベル分けっていうのは何かっていうと、ですね、まあ、今、ここで言うのは経営者だったり、仕事ができるトップの人ですね。それはうん役員なのか、営業部長なのか、まあ、人事部長もいるかもしれないですけども、まあ、社長だったりですね。で、そういう人たちっていうのは、これ、オリンピック選手だと。金メダルを、1位のメダルを取るような選手なんですけども、えーこう、メンバーなり部下を育てるときに、無意識にですね、これを全部教えようとしちゃってる。うんけど、同じ1なんですけど、片や小学校1年生レベルですと。で、水泳なんだけど、まあ、バタ足しかまだビート板持たないとダメですよ、みたいな子に、いや、もうターンだ、飛び込みだ、平泳ぎだ、バッ、こう、こうやるんだ、見て、盗め、みたいな、ああ、こうどうなっちゃうかっていうと、当たり前ですけど、沈没してしまいますよね。うんうんこれよく見るのが、そのトップクラスの人が、よし、俺のやり方を全部、もう俺が苦労して全部文字にして教えてやるお前らにみたいな感じで、まあそれは彼に優しく言っててもですね、うん一生懸命作ったマニュアルが、このオリンピック選手の並みのマニュアルなんです。うんうんこれ実際に私がいくつかの会社で、とある会社さんに行ったときに、専務がこれをもう、新人含めて全部渡り込みをさせてるって言って、見せても書いてある内容全部正しいんですよ。うんおっしゃる通りなんです。そのもうヒアリングの仕方からプレゼンの仕方うんで、いろんなフレームも書いてある。すごいな。だけどすいません、これ、レベル分けしましょうと。うんまず、ルーキー向けの部分を抜粋して、ミドル向け、上級編、まあ、初級編、中級編、上級編みたいなもんですよね。このレベル分けが意外とできてなくて、とりあえず教えようとするので、こっちはもう溺れたり沈没したりして、もうこいつらダメだみたいになっちゃうんだけど、いやいやいや、まず、この子まだ、水にも慣れてないんで、まず、お顔つけますよ、練習ですよね、みたいな。うんうんそっからみたいになるんですけども、まあ、監督だったり、マネジメントだったりっていう中に、育成っていう指導とはちょっと違うんですよね。指導っていう指示、指導っていうのはその場に対する対応方法なんですけども、育成っていうのはそれが自分でできるようになるメンバーですね。なので、指導はできるけど育成ができないっていう人は結構多くてですね、うん育成ができるっていう観点に立つとレベルを分けて、まあ、段階的に降りてあげて教える必要がある。で、しかも先ほどの次年生、可燃性、難燃性があるので、この子たちみんな次年生なわけではないので、まあ、う一回んたら10を分かるだろうみたいなのじゃなくて、10言っても2しか分かんないっていう前提で、ステップを踏んでやっていくと。うんで、これ言ったらですね、毎朝無意識にやってる歯磨きを歯磨きできない人に教えるようなもんでですね、うん扉を開けて歯ブラシを手に取って、右手の人差し指と親指で手に取って、それを左手でチューブを取って、歯磨き粉の、あれね、歯磨き粉ってなんで粉っていうのかわかんないんですけど、まあ確かに。っていうのを段取りを伝えるようなもんで、まあ、七面倒くさいわけですよ。うんなんですけども、まあ、それぐらい降りてあげなきゃいけないと。うんで、まあ、ご自身も何かを習うときにですね、それはゴルフでも何でもいいんですけども、すごいできる人の横について、
〇〇君、こうやってやるんだよっていうのを見せられても、どうやってんだろうみたいな。それよりは、一番最初はレッスンのスクールに行って、まあ、優しい人に、ああ、できましたね。まずステップ1みたいな感じで、こうやって持つんでいいんですかみたいな、まあ、そういうやつですね。うん、そういうふうに段階に分ける一つ、うん、で、もう一つがですね、うん、あ、そう細かい話なんで、まあ、後で時間があったら、けど、もう一個は本人にまとめさせるという、うん、何かというとですね、もう代表的なのは、例えば、まあ、仮に5人ぐらいの会社のところに、新しい、仮に事務の人を派遣でもいいから取ったとするとしますと。うん、とりあえず、まあ、オフィスだったら固定電話があれば、電話にまず出てほしい。うん。だけど、まあ、今まで5人でやってたんで、そんないちいち電話のマニュアルなんて作ってないんで、電話ぐらい出れるだろう、お前、みたいな感じで、電話出てほしいんだけど、初めてそこに着任した人は、電話ドキドキするじゃないですか。誰からかかってくるかよくわかんない。うん、なんでマニュアル作んなきゃいけないのかって言うんだけど、もう何の電話でも取れちゃう人がマニュアル作るの大変なんですよ確かに。ね。書きゃいいんだって話なんですよね。なので、うん、新人の人に、うん、うん、あのうん、うん、こう出て、関係会社 A 社、B 社、C 社は社長につないでいいけど、これ以外はセールスだからつないじゃダメって教わったら、それを新人側がメモして、まとうん、め、種類に分けて貯めてって、うん、でうん、マニュアルを作ってもらうとうん、いうことなので、まあ、本人にまとめさせ、うん。何度言っても分かんない人には、ああ、分けて、レベルを分けて、そこまで降りていって、うん、うん。でその人にアウトプットさせる。なるほど。なことを後の人のために、君がそれをマニュアル化してくれだったり、まあ、文字にしてくれだったり、うん。こんな形。素晴らしい。素晴らしい。いや、その、この自分で作ってもらうっていうのって、その、すごい大事だなと思って、何かっていうと、結局自分の状況がわからないから、その、そこから出てくる新人であったりとか、部下たちの言葉があると思うんですよ。いや、頑張ってるし、なんとかやってるしっていうものが出てきたり、比較検討ができないので、自分がどういう状況かわからないっていう方もいらっしゃると思うので、自分に作らせるっていうのめちゃくちゃいいですよね、これ。なんかそうなんねえ、ジュンさんが初めて自分で作れってなった時ってあるんですか？なんかご自身で。これを思いついた時というか。ですね。これは自分がそれを誰かに指示されてやったかというよりも、うんうん。あれですね、いわゆるインプットしたらアウトプットするっていううんうん。アウトプットして初めてうんうん。いって定着しますよっていうのがある。うんうん。そうですね。はい。で、うん。もともと大昔私、求人広告っていうのを作っていて、うん業種のいろんな職種の人の仕事のやりがいだとか、その会社らしさっていうのをインタビューをして、うん。うん。求人広告にアウトプットするっていうのをやったんです。はいはいはい。うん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 。仕込まなきゃいけないんで、うんうん。自分の言葉でできるぐらい根掘り葉掘り話を聞くうんうんうん。と、いろんなものが定着するっていう経験があって、うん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 。それを応用すると、例えばこの電話を覚えてもらわなきゃいけない人に対して、うん。でこの電話当番は、何と何と何が大事かっていうのを人に説明できるようにしてくれっていうスタンスで、うん。こっちの指導を聞いてくれ。うんうんうん。だから若手に何か教えるときも、その後、うんうん。君の後に入った新人には君が教えてもらうようにするから、うん。教えられるようになるように、俺の話や先輩の話を今聞いてくれうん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 。という話です。素晴らしい。
いや、なんか、そういえば、今、ジュンさんのお話を聞きながら思い出したんですけど、私、そうそう、皆さんで何か質問とかあったら、もうコメント欄にどんどん入れてくださいね。あと、メモ代わりに使ってもらったらと思います。書いて、見て、聞いてということをすることによって、記憶力、自分のインプット力が良くなりますし、これでアウトプットもできる、イコール脳に記憶されやすくなりますから、ぜひ、コメント欄に質問であったりとか、メモとして書いて、気づきがあれば書いていただければと思います。そうそう。でね、私、19歳、違うわ、21歳の時にブライダルのアルバイトしてて、自分以下100人いたんですよね。で、毎週新人さんが入ってくるっていう、めちゃくちゃ人気の会場だったんですけど、そこで、今日、あなた一日この担当ねみたいなの決めてて、なんかトイレ掃除担当とか、あとはそのドリンク運ぶ担当とか、一日やってもらって、で、次の日にまた入った時に、じゃあ、昨日、もうプロになってるからあなたは、じゃあ次の新人さんに教えてあげてくださいって言って、それをなんかこっそり大丈夫かな、ちゃんとできてるかなっていうのを確認しながら、この子はちゃんとこの部分は覚えてくれてるんだな、みたいなことを確認しつつ成長してもらったみたいなことやったなって思い出しました。そういえば。あれですね、もう若い時からちょっとやばい営業とかマネージメントばっかりしてたわけじゃないということに気づけてほっとしました。ありがとうございます、13。あと、もう一個ですよね、その一個前の秘策のところなんですけど、これなんか、皆さんできる方は一生懸命思いを持って自燃性の方ですよね。自分で燃えるタイプの方が一生懸命教えて、教えた先に燃やし尽くしてしまって俺はダメだみたいにさせてしまうみたいな、ありません？どういうこなんか、一生懸命燃やそうとして、そと？の子にいっぱい教えるじゃないですか。大丈夫、できるよ、大丈夫とか、簡単だからって言って、うん。教えて、結果、こんな簡単と言われることもできない自分はダメなんだみたいな、向いてないかもみたいな。いくつか指導者側の規律があるんですけど、はいはい。もう、これ簡単だからもう超筋肉。そう、筋肉ね。簡単じゃないからっていうそうあんたはなみたいな感じなんですね。もうこれ注意ですね。簡単という言葉注意ですね。か現金ですね。いや、現金。皆さん気をつけてください。もう簡単 NG です。簡単 NG。まあ、店内先輩は、意味教えてくれるんだけど、簡単だからって今、ポロって入ってたんで、やっ本当そうですよね。ぱり、特はい。感してるんで。いや、本当ね、20代の時よくやってたなって思いますね、もう。いや、これとこれとこれやるだけだから簡単だし、みたいな、誰でもできるからって言って、いや、だもやしだ、めっちゃ自己肯定感下げてたかもしれへんねって思います。ただ、私も言っちゃいますよ。気をつけないと。自分が本当に誰でもできるって思っちゃってるものが、例えば、うすん。ごいですねって言われると、いや、ギターなんて別に誰でも買ってきて、あの、標本買ってきて弾けば誰でもできるからって言っちゃいますね。ああ、それはありえないって人のことで聞くと思いますね。それは13だからだよ、みたいな。これ、すごい自分の基準値っていうものが人でも当たり前と思っちゃうと、結構、なんて言うんでしょう、教育、指導になってしまったり、その人を成長させるということは難しいのかなとか、もはや自分はこのできる当たり前のところにいるから、この学習のこの状態ですよね、段階というものが世の中にはあるんだということを忘れてしまいがちになるんですよね。これも一番よく起きるのは、夫婦やパートナー同士ですよね。ああ、もうこれはもう殺伐とす瞬間を生みますよね。そんなこともできないのみたいな。やばい、やばい。なんか、ジュンさん、なんかすごい思い出に残るやばかったやつって、こんなとこで言ってもいいのかわかんないけど、なんかありますか？いろいろありますよね、だから。おー。それこそ、人様の経営者さんであり、指導、うん。指導できるんですけど、
じゃあ自分は全部できてるのかというと、まあ、身内になればなるほど、まあ、怪しいですよ。ですよね。金額かけて決めるだけでは、みたいな。はって言われるんちゃいますそれ。それがないから困ってるって言われて、いや、それ決めるだけでですね、だから、みたいな話になりますよね。もうこれって、なんというか、100万やっぱり、はい。円の豚肉買ってきてってうん、言われたから買ってきたのに、うん。これじゃないとかって言われて、じゃあそんなの指示してよって思うわそうですよ。豚のバラなのか、ロースなのか、みたいな。け。向こうが、いや、カレー作ってるって言うと、やっぱわかるでしょうみたいな。こ恐ろしい。れは牛か。牛でしたかみたいな。いや、まあ、豚でもありますからね。カレーって言われても、いやカレーの横についてる何かのおかずのためかもしれませんしね。だからね、これね、お互いに、それうぞれ、いん。わゆるあなたの常識はみんなの非常識じゃないんだけども、あなたの常識が全部通じるわけじゃありませんよ、問題。間違いない。で、なんなら、これす、うん、の娘に、うん、で、これ知ってるでしょって言われるわけですよ。なんかキャラクターとか、うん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 、スーパーだから。そう、うん。内容って、ちゃんと正直に答える。そうすると、うん。あとか言われて、大人なのにこんなのも知らないのって言われて、大人の基準とは。大人だから知らないそんな現代の流行ってるものとか、年中、もう見てないし、みたいな。面白いですね。みんな自分の世界で生きているという、この面白いですね。しかも大人という言葉だけで、大人なんだから知ってるでしょっていう、すごいですよね。この一般化される突然。いいですね。なんかこう、いろいろこう、いろんなこう要素が今、こう、会話の中に出てきたかと思うんですけど、やっぱりこの、アンケートの中でどんな時に独り言出てきますかっていうところで、その不安な時とか忙しい時はいはいはい。であったりとかっていう時に、うまくいかない時とか、そういう時にやっぱり独り言が出やすいっていうことはい。だったんですけど、じゃあ、そんな時だからこそ、まあ、この2つ、今お話しいただいた2つとかね、必要だと思うんですが、ジュンさんは、あの、関わってこられた経営者の方々とか、どんな感じだったんですかね。どんな感じっていうのは、もう、突然、外部の私がいる目の前で、社員に対してうん。入れてる社長とかいましたね。そうですよね。ブチギレる。もう、将来不安になるとか。結構私が周りの方でお話聞いてると、いや、これ自分がいなくなったらどうなるんだみたいなこう不安とか結構持ってらっしゃったりする方も多いなと思うので、じゃあ、ちゃんとこういうね、育てるための基本の形ができていて、で、そこに対して、あの、それが出来上がっていけば、もうボトムアップしてきますしね、皆さんのこう新しい未来がどんどん築けるんじゃないかなと思うんですが、皆さん大丈夫？質問とかありませんか？大丈夫かな？たくさんの方がご覧いただいてありがとうございます。育てるときのポイントは、うんうん。企業だったら売上目標があるように、うん、成長も成長目標設定してあげる。してうあげるん、から、上うん、司が、これぐらいっていうと、本人もそれで考える。でその時が一足飛びに、このビート板からオリンピックは絶対無理じゃない。うん、段階があるわけですよ。うん、うん、基準が高すぎないかは、ちょっと第三者に見てもらった方がいいと思うんですけど、社内の経験がちょっと深い。うん、うん、うん、うん。その基準で、まずこのステップ1を、じゃあ、いつまでに、この半年間でとか、この3ヶ月で、まずこのステップ1をできるようにしようとか。うんうん、素晴らしい。こういうのやっぱりこう社内だと、社内の目を持って生きてしまうというか、考えてしまったり、
そのできる人の基準になったりとかしてしまうと思うんで、やっぱり13のような方に皆さん駆け込み寺みたいな感じになってると思いますので、じゃあ、そんな13にですね、本当にこう営業というところの見直しをお手伝いしてほしいという方は、13にですね、直接ご相談いただいて、13は基本的には知らん人とは Facebook つながりませんという方、普通だと思うんですけどね。なので、もし、13にご相談したいなという方がいらっしゃいましたら、ぜひね、13に、このライブを見ました。ということで、見たので、こういった相談があってメッセージしましたということを一言添えてメッセージしていただけると、13も、安心して、お力添えしてくださると思いますので、ぜひ、メッセージ入れていただければと思います。皆さん質問は大丈夫？あとは、そうそう、13なんか言い残したこととかないです。言い残したことって何やねんみたいな感じですけど、なんか死ぬのかみたいな。言い残したことはないんだけど、この、画面に今映ってるかなと思うんですけども、見るだけで営業指導がうまくいくようになるって、見るだけっていうのは若干持ってますけども、見るだけで、潜在意識にこの何が大事なのかっていうのを取り込まれるのでっていう意味も、YouTube の動画配信にぼちぼちやっているので、これと、あとは、私の背景にあるですね、国営業というオリジナル講座ですね。ぜひ、ピンとくる、ご友人経営者にも構いませんので、なんか、ちょっとだけ声が飛び飛びでしたが、なんとなく聞こえました。一応ですね、私の方でコメント欄の方に、13の、この YouTube と、そして、本ですね。まずは本を読んでみようというのでも良いかと思いますので、読んでみたり、YouTube すぐ見れますからね、今時ね。YouTube の子見ていただければなと思います。じゃあ、13が、私はですね、こう13に、体系化された営業というのを教えてもらって、自信がついたんですよ。ね、はい。あの頃に何が自信がなかったかっていうと、私がいた部署ってかなり個性的な先輩方が多くて、もう、個性的な、もう、なんで、キャラ売りかみたいなぐらいの、もうあなただからもう、ホットペッパー乗っけるわっていう方々が多かったんじゃないかっていうかね、ファンビジネスと思うぐらい、営業のファンビジネスというようなイメージだったんで、こんなハイパーな人たちのもと営業できっかなみたいな、私無理かも、みたいな思ってたところから、こういったセールスの方ができれば売れるんだっていう自信と、実際それでいくと、お客様から信頼が得られる営業になれたっていう、あんまり業界のことをいっぱい知ってるわけでもないけど、みたいなのができたんですね。で、じゃあ次の段階何したらいいかっていうのも、ちゃんとその13の仕込まれた営業スキルを持ってる人たちは、じゃあ次の段階何してるかっていうことも教えてくれるので、誰もがこうレベルアップしていけるっていう風になっていってますから、基本的にずっとみんな売り上げアップしていくんですね。で、これだいぶ衝撃的で、あの、すごくその営業スキルだけっていうところではなくって、13っていうのは本当に、リクルートの時でもそうですけど、会社としてのもう、ミッションビジョンみたいなの一言、クレドですね、思い出した、クレド。そう、こう、一言みたいなね、合言葉となるような言葉を作った上で、みんなで頑張っていこうっていうような、全社を盛り上げていくような企画とかもすごく上手だったので、本当に、本当に会社を盛り上げていく、本当に土台の人として統括でいらっしゃったので、いろんな相談ができるかと思います。13も、なんか一言、皆さんお伝えしたいことがあれば、なんか喋ってください。喋って。先ほど夫婦とかパートナーの話もしましたし、親子の話もしましたけども、これいろんなところに応用できるっていうのと、この後ろに映ってる黄色い本ですね。これ、6割ぐらいは子育て本でも書いてある、近いことが書いてある。育成の仕方なんで、自社オリジナル教科書って書いてありますけど、中身は、人材育成、広い意味で、そのノウハウが、詰まっていますということで、いろんなところで役に立つ考え方
か？ありがとうございます。ネもガティブスパイラルができる空間を身につけましょうより。う、素晴らしい。もう、なんか言っとこうと思って、ホットペッパー時代にご一緒にお仕事をしていた赤尾さんが今見てくれてます。共通の知り合いなので言っときました。赤尾さん、ありがとうございます。お久しぶりです。ということで、本日は13の貴重なお時間ありがとうございました。ぜひ皆さんね、人を育てるということに活用できることがいっぱい詰まっているので、この本ですね、13の本ぜひ読んでいただければというのと、あと YouTube もね、ご覧いただければと、チャンネル登録もしてみて、ぜひご覧いただければと思いますので、ぜひ今後とも13よろしくお願いします。応援もよろしくお願いします。ということで、次のライブはあさってもございますので、楽しみにしていただいてください。では、13誠にありがとうございました。皆さんありがとうございました。夜分に。でどの、は、えあってはどんな方とどんなライブやるの？ですね、あさってはですね、インナーブランディングという会社を内からブランディングして、社員をみんなファンにしていこうということを教えている鈴木誠一郎さんとご一緒にライブをさせていただきます。もうなかなかね、今日は13パンクのライブ、バンドをしてた人ですけど、今度はヘビメタですからね。ヘビメタの、現在もバンドやってるような人なので、暑苦しい人がいっぱいみたいな今後もで、また29日の水曜日21時からも、またこのスーパー経営者の知恵袋をご案内、ライブしていきますので、楽しみにしておいてください。ということで、皆さん、ありがとうございました。ガッチャもありがとうございました。では、おやすみなさい。